声なき声不可思議、その時風揺らめきもがいていた、背中を押す。越えたい壁グラビティ、その時羽ひらめきもうかふかは次元変換トランスフォーミング見えない光に導かれベクトルを変えてゆけ、果てない瞬間命ごとレベル上げてまっすぐに私を押す。越えてた壁、その時あまたのほらどよめき、もう新たな宇宙道なるゴールへ